僕が今一番長くなったので在籍が、うん、あの今の本土ジェッツがあるのは、まあ、もちろんブースターさんのおかげはもちろんあるんですけど、やっぱり社長だったりフロントスタッフの頑張りだったり、まあ、あとやっぱり強くなったっていうのが一番人気になったかなっていう感じはしてますね、うんうん、本当に想像つかない帰ったっすね、はい、怪我はつきものなので、こういう予想外の怪我はもう自分の中でもしょうがないと、うん、あの決めました、もう決めました、もうそこはしょうがないと、うん、で今出れてないのは自分のシュートが入ってなかったり自分がいけないことなので、うん、どうこうっていうよりは自分の力不足だと僕は感じてますね、うんうん、もちろん出たい気持ちはありますけど、やっぱりあのキャプテンとしてこう見た時に、うん、今このチームとしての最善のことをやらなきゃいけないと、うん、あの勝ちに対してのもう本当勝ってくれれば僕はいいので、やっぱ負けた時に自分が出てなかったですとなんでだと思いますけど、やっぱ勝ってで自分が出てなくてもやっぱりまあ悔しい気持ちはありますけど、うん、まああのチームとしてあの良かったかなっていう感じはすごくしてますね、うん、まあそこは他のところで発散すればいい他のところと基本的に僕オンオフを切り替えすぐ切り替えたいタイプなので、うん、もう練習終わってもすぐ帰りたいタイプなので、いかにこうバスケットと離れるかをやってます、うんうん、結構切り替えはうまい方、うまい方だと思います、うん、もうすぐ帰ります、ディズニーランドが大好き、あそれもう大好きですよ、あそれが千葉を選んだ理由いや結局そうなっちゃいますから、ね、世界観っつうんですか、ほう、うん、これ難しいんだよなディズニーの何が好きですか、ちょっと深掘りしたいですね、はいはい、もう世界観としか言いようがない、世界観ディティールの細かさとこう作り、うん、作り込み、はい、うん、例えばアトラクション並んでるじゃないですか、うん、そのとこ別に変な話大雑把なこうロープとかでいいじゃないですか、うん、でもそこもしっかりこうストーリーにしてるとか、うん、なるほど、あれこれ井上先生ですよねそういうとこが結構僕好きなんですよね、それはもうやっぱりあれだね、切り替えのうまさっていうのもパチッとこうディズニーランドならディズニーランド、そうですね、映画だったり漫画はすごい見てますね、だからもう書くのが苦手、図工とかもなんかそういうのも本当だけ手先そんなに器用じゃない、手先器用じゃないですよ、バスケは器用うまいのバスケだけですよ、やっぱこう年々年を取っていくというか、うん、そういう選手やっぱキャプテンという役割をもらった時に、うんうん、まあ、やっぱ一つにまとめなきゃいけないもありますけど、うん、まあ、こう試合中にこうどうできるかっていうのを考えながらやってましたね、うん、はい、いやその千葉に来た当初の役割と今の役割だとやっぱりその面白さが違うみたいな、そうですか、全く違います、うん、もう点を取ってなんぼというか、そういうタイプを打ってなんぼから、うん、逆に今こう確率を求めるようになりましたね、うん、でこの時間帯にこの今このチームとしての最善は何かっていうのを考えながらやってますからね、うんうん、いや漫画描いててスラムダンク解説として、はい、まさに点取るっていう仕事みたいな感じの仕事だと、はい、そのとにかくこう興奮させてこう面白い試合描いて、うんうんうん、もうバーってなるみたいな、もうあんまり選択肢なくてこう答え一つっていう感じだったんだけど、その後バガボンドとかリアルとか書くようになったら選択肢が増えて、どっちに行くのが最善かっていうのは別に勝ちゃいいっていうわけでもないし、その強いのがいいのかとか人を倒したら強いのかとか、なんかいろんなこう価値っていうものが多様になってきてて、どれを選ぶのが一番ベストなんだろうっていうのが、バガボンドとかまさにそうじゃないですか、そうなんだよね、まあやっぱ B リーグ一緒じゃないですか、もうタイトル、はい、それでさらにこう一つこうチームとしても運営としても運営側もこう売り込みやすいじゃないですか、 B リーグ、セア、天皇杯さん、こういうチームがあるんですけどどうですか、やっぱで僕たちもその恩恵を受けるじゃないですか、もうそこに尽きるかな、足りないものといったらやっぱ B リーグのチャンピオンかなと思ってますね、バナー大事だもんね、バナー、そう、上にかかってるバナー大事だよね、大事です、あれはやっぱりチームのこう格っていうか、はい、そういうのがやっぱりついてくるからね、歴史がこうポンとついてくる、僕たちが勝つことによってやっぱりまた違う歴史がこう、日本のバスケットボール界でできるかなっていう感じがしますかね、スラムダンク大好きで読み続けてきたんですけど、ありがとうございます、結構疑問になってることがあって、あの7巻です、7巻、喧嘩、喧嘩です、なぜ、
高宮の攻撃はこれなんすか。あれは上がフェイントでした。これ聞かなくないですか。瞬時にこれにしようかなみたいな。もうあの軍団はどうなんですか、あの先生の中で。あの軍団結構重要な軍団だと思うんですけど、うん、でもギャグ、変な話、面白さも加わってるじゃないですか、ね、あの軍団が、特に高宮とか、ね、そうなんですね。そこで高宮はまあ普通に殴るよりはやっぱりこうそこでこう、あ、面白いっていう、こうそれそれはそのキャラクターってことですか。やっぱり漫画はもうキャラクターが一番なんで。うん、なるほど。キャラクターで、もうキャラクターがいいかどうか、それがもうほぼ全ての